はいどうも、ゆうすけです。この度もご視聴ありがとうございます。本日は前回の動画で紹介させていただきましたこちら、どん、これかな、オベサブローの植え替えをしようかなと思っております。まあ、オベサブロー以外にも僕の育ててる植物でまだ一回も植え替えをしていない植物が、叩いてます。で、まあ、今日はね、まあ、この子をメインで、あと植え替えれそうな子を何個か植え替えたいなと考えております。で、まあ、その植え替えたいなという候補の植物なんですけれども、はい、こちら、パキポディウムのねサンデルシーです。これがねちょっと身の丈に合ってないというか、ちょっと鉢がねでかすぎるんで、これちょっと小さいように植え替えたいなと考えております。で、本当に言うとこれも言っときたいなと、はい、これがね、センナメリディオナリスです。はい、これもね、そろそろ植え替えたいなと考えてます。ちょっとね、これはね、もうぜひとも変えたいなと思ってるのが、こちら。はい。これね、パキコルムスディスカラー、ゾウの木ですね。これがね、ここ1ヶ月ぐらいで急激に、成長してですね、インスタグラムかなで投稿したんですけども、ここ、わかるかな、これ僕じゃなくてこっちにピントは、ここすんごいね、あ、貝昆布がねものすごくでかくなったんですよ。うん、なのでね、ちょっとこの子をね、まあ、貝昆布ちょっと出して植えたいなと。あとこれもですね、これもちょっと木らしくなってきたんですよ。ここもね、めっちゃでかい貝昆布があります。はい、この子もねちょっと植え替えたいなと考えております。で、他にもねちょっと今この足元にね候補出したんですけど、まあもうちょっと待ってみようかなみたいな感じです。なのでまあ徐々にね紹介していこうかなと思います。まあ、今回はこの3種類を、植え替えてみようかなと思っております。苦労でした今ちょっと物を動かしてたらね、こっちに控えてた植物をぶちまけるという大惨事が、繰り広げられて、今掃除機当ててました。はいはい。で、そう、この3種類をね植え替えるというところまでお話ししたかなと、うん、思うんですけれども、今回ね僕のうちにある鉢、結構あります。1,2,3,4,5,6,7 陶器鉢がね7個あって、あとプラ鉢がね、プラ鉢が何個かあるっていう感じですね。で、まあ、陶器からプラ鉢に変えるっていう選択肢が僕の中であんまりなくて、で、まあ陶器に、植え替えようかなと思うんですけれども、今回その植え替えようと思っている植物に合うサイズの陶器鉢がなくて一つは、まあ前回言ったようにこいつですよね、スヌーピーの鉢と、あとこれかな。サイズ的にどれぐらいになるの、うん、10センチぐらいかな、11センチぐらいかなと思うんですけれども、まあ、この鉢と以上以上になります。僕がねちょっとでかいやつ結構困難とかね、どんぶり鉢みたいなとかね、あとこの間買ったこれとかね、こんなんが多いんですよね。あとこれか、はい、結構でかめの鉢が
おわお、多いです。デカめの蜂が、はい、そうなんですよ。デカめの蜂が多いということで、ちょっと作戦開始します。はい、作戦を練ってまいりました。まずこちらサンデルシーですね。サンデルシーをまず植え替えます。でこの子をここに植えようかなと思います。で次この子オベサブロー、この子を最初これに入れるって言ったんですけども、このサンデルシーが入ったこの鉢に植えようかなと思います。うん、この子ね、下がねどんなキャラか分かんないんでね、ちょっと今回はこれに入れようと思います。でこの子にこの象の木をこうか植えようかなと思います。うん、でこれ絶対象の木渋くなると思うんですよね。はい、そんな感じでやっていきたいなと思います。はい、ではやっていきます。まずこの子抜いていきますね。ほい、出た。ほらこんだけあって、こんだけしか根っこないんだな。あ、これでもこれもきついか、なんか変な形やな。ちょっと上に出てる根っこ切ろうかな。こんな感じです。これここに入れるのはなかなか酷やな。やめよう。この2つ用意しました。どっちがいいかって感じですね。サンデルシーは確か3年ぐらい前に買った株で、当初ねこれに入ってたんですよ。古巣に戻すスタイルか。こんな感じですよね。かちょっともうちょっと根っこの余裕を見てこれに変えるか。これやとまたねあんまり、口の広さがあんま変わんないんですよね。白身植え替えた感があんまりないというか、これやったら別に植え替えんでいいんじゃねみたいななってくるんで、どうしよっかみたいな。フルスに戻します。フルスに戻すスタイルでいこうかなと思います。はい、軽い勝利があんまり過ぎたらな。根っこってザクッと一気にいったらダメなんですかね。出っ張ってるやつ切ってしまいたいな。切ろ。ちょっとかわいそうやけど切ります。土はできるだけ使うタイプ。私はね、使い回したいですね。OK、できた。サイズ感はやっぱこっちぐらいのサイズ感がやっぱいいですね。はい、終了。以上、サンデルシーの植え替えでした。続きましてこちらオベサブローを植え替えたいなと思います。
こう象の木入れようかな一個。話飛んだな。はい、ごめんなさい。じゃあ見ていきます。お、あ、こんななってんね。あ、結構根っこ短いな。こんな感じです。やばいな、短いな。結構パサパサやから、これはまた右を上げた方が良さそうな。でもうわ、これやったらうまさくこいつでもいいんかな。なんかちょっとちゃう気すんな。これはこれでちょっとでかいよな。こんなもんかな。どう思います？意外とこれやったり。いや、ちゃうな。やっぱこれか。これっぽいな。これにしよう。やっぱりこれにします。こちらでいきます。オルトランと、マグアンプ入れて、こんな感じ？いいんじゃないでしょうか。サイズ感ぴったりやね。できました、オベサブロー。はい、じゃあ最後ですね、ゾウの木。どっち行こうかな。こっちがね結構開墾でかいんですけど、けどねこっちもね結構でかくて根っこが二股になってるんですよ確か。わかります？今回どっちを植え替えようか。こんな感じか、こんな感じか。いや、もうこっちやな。こっちっぽいっすね。この子にしますわ。これはねまた次の鉢にします。で、今回はこいつ。おお、よいしょ、出た。あ、結構、あ、でもまだちょっと小さいんかな。どうなの。いや、でもいいっすよねこれ。いい感じやでな。こんな感じ。うん、だいぶでかなってる。感動やな。これをちょっとこうちょびっとコブを出し気味で植えたいなと思います。左利きなんですよね。でもカメラが右側にあるからね、どうしても腕で植えてる姿がね、かぶってまうな。
な感じですね。めっちゃ渋なったんじゃん。見てこれ、やばやば、めっちゃいいやん。オッケー、出来上がりです。ゾンキ、渋いな、これは渋いな、いけてます。ちょっとね、この子はね、ちょっとさっき猫切ったんで、もうちょっと乾燥させたいんで、水はちょっと置いときます。で、この子は、うん、まあちょっとあげてみようかな、お水ね。あとゾウの木、ゾウの木も結構水めっちゃ飲むらしいんで、確かにめっちゃ飲んでるイメージはあるので、この子もね、水あげたいなと思います。次、はい、無事ね、植え替え完了しました。はい、まずこちら、はい、普通のね、黒いポットに変えました。ちょっと根っこがね、暴れてたんで切って、このサイズに収めました、うん、で、はい、オベサブロー、オベサブロー、うん、はい、こちらです。これね、今さっき植え替えたのがね、これやったんですけどね、うん、これサイズ感バッチシやったんですよ、バッチシやったんですけど、これね、鉢底のね、穴がちょっと小さいんですよね、うん、なのでね、ちょっとユーフォルビアとかはね、あんまり良くないかなというような気がしたので、今回はこっちに植え直しました。はい、ちょっと網が出てきとった、うん、まあそんな感じでこれに植え直しました。はい、で最後こちらですよ、ゾウの木、やばない、これめっちゃ渋なった、一気に色気出たよね、うん、これね、ちょっとかなりお気に入りです。めっちゃ気に入りました。このこれぐらいのサイズの鉢をあと4つ5つぐらい欲しいですね。はい、まあ、デザインは何でもいいんですけど、まあ、陶器とかちょっと最近流行ってる感じのなんかデザイン系のプラ鉢とか、あっち系でこれぐらいのサイズの鉢があればいいなと思います。まあ、そういうのにね、グラキリス入れたりとか、まあ、他のゾウの木入れたりとか、うん、まだ他にもね、いろいろ、一回も植え替えてない植物とかあるんでね、植え替えたいなと思います。またそういうね、ポット購入したとかの動画が撮れたらまた撮りたいなと思います。はい、そんな感じで本日の動画は以上になります。この動画が良かったなと思ったら、ぜひグッドボタンよろしくお願いいたします。はい、で、Twitter、Instagram、こっちですね、やっておりますんでね、そちらもぜひフォローのほどよろしくお願いいたします。はい、結構ね、最近すごく見てくれる方が増えてきております。はい、なのでね、ぜひこの動画が良かったと思ったらね、フォローのほど、チャンネル登録ですね、していただけるとすごくモチベーションにつながりますので、ぜひともチャンネル登録のほどよろしくお願いいたします。はい、それでは次の動画でお会いいたしましょう。さよなら。